歳の男性が突風に煽られて転落し、腕の骨を折って大怪我をするなど4人が怪我をしました。福岡県内では台風が接近している NHK 山口放送局前です。山口市にはこの時間台風が最も近づいているものとみられます。午前中から続いた